なったかな。はい。はい、こんにちは。1週間ぶり、2週間ぶりです。こんにちは、アロハメカーコケイコズマナオチャンネル、そして土曜日朝フラの時間となりました。皆さん先週は、メリモナークは日本から、あれかしら、ライブストリームというので見られた方もいらっしゃるんじゃないかなと思うんですけれども、私もね、ライブストリームと、あとお友達のうちで集まってみんなで見て楽しみましたね。で、本当どのハラウも皆さん素晴らしかったですね。ちょっと寝不足になりましたけどね、12時、1時ぐらいまでいつもやっていましたのでね、寝不足になりましたけど、本当に盛り上がった、1週間でした。でね、はい、今日はね、1番、先週というか今までやった買い物平の1番のレビューを、もう一度やっていって、いきたいと思います。で、来週2番に入りたいなと思ってます。では、早速、始めます。よろしくお願いします。では、ウクレレでね。はい。ではね、ジャンリから始めさせていただきます。ほまいかいけまいるなまいえ。おなめやふなのえやうおなめれ。ほまい、ほまい、ほまい、ほまいかいけまいるなまいえ。おなめやふなのえやうおなめれ。ほまい、ほまい、ほまい、ほまいかいけまいるなまいえ。おなめやふなのえやうおなめれ。ほまい、ほまい、ほまい。はい。ではね、体操いきたいと思います。お首から、エカヒ、エグワ、エコル、エハ、エリマ、エウノ、エヒク、エバル、エイバ、ウニ。はい、横です。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、ウニ。今度、後ろ行きますね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、ウニ。で、ぐるーっと奥に回していきます。ぐるーっとね。もう一度。はい、もう一度いきますね。はい、そうしましたら、じゃあ今度手を、横に広げていきますね。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、あれこれ、オッケーオッケー。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、ウミ。はい、じゃあ今度はぐるーっと回していきます。は、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、ウミ。反対です。エカヒ、エルワ、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、ウミ。はい、そうしましたらですね、次は、ちょっと一回上に伸ばして、ぐーっと伸ばして、またね、ワンブラして、もう一回いきます。ぐーっと、つま先も、かかともね、上げていきますね。こうですね。はい。そして、手をね、90度に
上げて、曲げて、で、フラポジションを取っていただいて、右から2回ずつですね、回していきます。3、はい、エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい。そうしましたら、今度は、フラポジション、フラポジション取っていただいて、で、かかとを上げてね、かかとを上げて、つま先を上げる。エルは、エコル、エハ、エリマ。これもなかなか難しいんですよね。エヒク、エイバ、海。はい。じゃあ今度、少し多めにね、広げて、そしていきます。もう一度同じことですね。エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。はい。あとはね、じゃあお膝を曲げていきますね。屈伸ですね。エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。で、ちょっと何回かね、お膝回してあげてくださいね。よいしょ。はい。そしたらね、足首、手首をちょっとブラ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 してあげてください。はい。OK ですね。で、最後にじゃあ指をね、グーパーで、広げていきますね。エカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。で、今度親指からエカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海。で、今度小指からエカヒ、エルは、エコル、エハ、エリマ、エオノ、エヒク、エバル、エイバ、海ですね。あとじゃあこのふにゅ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 、関節をね、ちょっと曲げてあげてくださいね。はい。だいぶね、体が温かくなってきたと思いますけれども。では、じゃあまず今日も、フラポジションとカホロヘラ、それからレレ、カオ、カベルかなをステップを入れながら練習やっていきたいと思いますね。はい、OK ですかね。今日はね、久しぶりに皆さん聞いたことあると思うんですけど、カウルベヒオケ会、ね、海の中のブルベヒっていうのは生い茂るとかね、繁栄してるとか、たくさん茂ってるってことでね、海の中の茂っている、要はその海藻のお歌をね、歌ってるお歌ですね。で、そのお歌で、ちょっと早いですけど、これでね、ベーシックやってみたいと思います。これは葉っぱですね。はい。では、まずじゃあフラポジション皆さんお願いしますね。音は大丈夫でしょうかね。大丈夫かな。そうなると。はい、じゃあいきますね。まず入ってますね。はい、じゃあフラポジションいきます。2、3、4、5、6、7。できる方もう少しダウン。5、6、7、8、1、2、3、4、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 5、
今上がってる状態かな。もう一回レギュラーの高さに行きますね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100、101、102、103、104、105、106、107、108、109、110、111、112、113、114、115、116、117、118、119、120、121、122、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、142、123、124、125、126、127、128、129、130、131、132、133、134、135、136、137、138、139、140、141、
さん、カホロいきますね。カホロ。あ、違う。聞いてきます。カホロ。みんな行きましょう。顔へ行きましょうか。顔。胸行きます。前に。つなぎます。右から。右から前に。右からつなぎます。もう一回行きましょうか。カホロ。いつもよりね、ちょっとペースが速い、お歌ですけども、じゃもう一度ね、行ってみたいと思います。あれ、これはもうちょっと速くなっちゃうの。ちょっと待ってください。これだともう速すぎちゃうので、もう一度ハパのあれですね。カウル、どこ行っちゃった？カウルベヒ。はい、これですね。もう一度行きますね。音大丈夫ですよね。聞こえてなかったら教えてくださいね。じゃ今度カベルからいきますね。カベルからいきます。どうぞ。今行きます。行きます。顔行きます。顔。
あら。おう。OK。そしたらですね、はい。そしたらですね、じゃあ、前回の、タイマナヒラの1番をもう一度レビューしていきたいと思うんですけれども、ちょっと覚えてますかね、皆様。ビデオの方をね、1番だけのアップロードしていますのでね、そちらで、大丈夫かと思うんですけど、ちょっとやってみますね、歌だけでね。じゃあ皆さんも一緒に思い出していただいて、レレですよね。レレで右から、いわほー、で、ここから顔ですね。ほいかぽねいいですね。で、ごめんなさい、もう一回いきますね。いわほまこ、ほいかぽねで、池ですよね。池、いかなに、かいまな、ひら、かいまな、ひら。で、ここで、少しね、下がれる方は、ダウンして、かいまなひらのこう、そびえ立つ姿を表現していきますね。たうまいるな。で、ここか。タンタタンタタン、タタンタン。もう一回いきますね。いわほまこいかぽねいけいかなにたいまなひらたいまなひらたうまいるなタンタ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 ンタンですね。どうでしょうか、皆さん。ちょっとね、じゃあ皆さんで、ちょっと間違えたら申し訳ないんですけど、ウクレレで私はお歌を歌いますので、ちょっとご自身で踊ってみてくださいませ。これバンプ、バンプが2回入りますね。2回、タンタタンタン、タンタタンタタン。で、これで岩方にお歌に入ります。いいですかね。じゃあ、ちょっと間違えたらごめんなさいなんですけど、そのまま気にしないで続けていただいてですね、ちょっとやってみましょうかね。バンプから、はい、入りますね。岩ほ、岩ほ、まこいかぽねいけいかなにかいまなひらかいまなひらかうまいるな。もう一回いきますよ。いわほまこいかぽねはいけいかなにかいまなひらかいまなひらかうまいるっていう感じなんですけども、これが1番ですよね。
1番、1番はカイマナヒラを見に行ったというね、お歌なんですよね。歌詞になってますけど、説明させてもらいましたけど。で、次ね、来週、やります。2番は、ワイキキですよね。ワイキキに見に行ったよっていうお歌なんですけど、ちょっと一緒にね、ご存知の方、ちょっと私のこのウクレレ、まあ、ウクレレは楽しいので、そんなに下手くそでもですね、とにかく楽しんで、皆さん一緒に楽しんで歌っていただければと思います。歌って踊っていただければと思いますね。じゃあ行きますよ。もう一回ね、ごめんなさい。2番の、歌詞だけ今歌ってみますね。2番は、なんだこれ。バンプが、2番ですね。岩ほまこいききやはいけいかなにパパへなるパパへなる声がへまり岩ほまこ岩いききや愛けいからにパパへなるパパへなるですね。へまりすいません、声が高くて上出ないんですけど、まあそれもいいとして、それでも気にしないでいくんですけど、まあとにかくですね、もう一度ね、2番は、ワイキキに出かけて、そのパパヘヘになるっていうのが、サーフィンをする人、サーファーのことですよね。で、そのワイキキのあそこの前で、よくサーフィンをして、こう、ぐーっとね、スライディングしてる、なんていうのかな。こういう感じですよね。波を横からスーッと、右から左にずーっとね、上手な人は乗ってますよね。その状態を言ってますよね。それが2番なんですね。何パパヘヘなる、パパヘヘなる、ヘヘマリエっていうのは、ヘっていうのはオクトパス、タコのことヘって言うんですけど、まあ、タコってヌルヌルしてて滑るじゃないですかね。なのでそこから、そことも関係してると思うんですね。その言葉の由来。で、滑ってるよって。で、マリエっていうのは、カイマリエってよく言いますけど、とても穏やかな、静かな状態のことをマリエって言いますね。で、ですから、このサーファーの人上手なんでしょうね。スムーズにゆっくりしっとりと、乗ってるよっていうことを言ってますね。はい。じゃあ、皆さんもう一度、1番ですね。1番一緒に、踊ってみたいと思いますね。私が歌を歌いますので、ちょっと高いところ出なくて申し訳ないんですけど、それもちょっとさらりと流していただいてですね。で、バンプが2回ですね。皆さん、バンプ、パー2回ですね。この、タンタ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 ン。これが1回目。で、もう1回入りますよね。で、岩方にお歌に入りますね。で、2回行きます。2回行きますね。じゃあもう一度行きますね。岩ほまこいかぽれはいけいかなにかいまなひらかいまなひらまいるな岩を
Kaimanahila, Kaimanahila, Kau mailuna. という感じですね。こんな感じで、パーから入って、バンプ2回の、お歌が2回。そして2番に続いていきます。で、来週はワイキキですね。ワイキキと、パパヘエナルですね。この、サーファーの、ところをやっていきますので、また楽しみにしててください。では今日は、ここまでで終わりにしたいと思います。他に何か大丈夫でしょうか？質問はありますか？大丈夫でしたら、ここで終わりにしますけども。よろしいですか？はい。じゃあすいません。最後まで、ちょっと声が途中でなくて申し訳ないんですけど、最後までご覧いただき、どうもありがとうございました。では今日はここまでです。ありがとうございます。では失礼しますね。